風が気持ちいい。そして山はやっぱ楽しい。もうめっちゃ滑る、めっちゃ滑る。4本の足ですね。よいしょ。めっちゃいいね、景色。そしてこの先の四等三角点、ここから400m、往復800m のリハビリ、遊歩道散歩に行ってみたいと思います。ちょっと曇り空というか、まあ一応カッパもザックにあるので行けるとこまで行ってみましょう。おお、これ半分ぐらいかな。どうでしょう。ここはなかなかいいコースではないのでしょうか。ここはここか。今日のセブンピーク。残念ながら、槍ヶ岳見えません。さあ、そろそろ行きますか。よいしょ。平坦地は普通に歩けます。痛みがありません。下りだな、やっぱ。気づけないというか、硬いわ。おお、気持ちの良い稜線歩き。ブナラインが癒される。
ブンブン虫が近寄ってきている。ああ、オニヤンマくんつけるの忘れている。歯音が、こういう植物も名前がわかんないけど、さて、梅雨時期、もう先終わっちゃったかな。登り返しきつい。あれ、こんなにぶっとい、ちょっとここ危ない、めっちゃ滑る、めっちゃ滑る。4本の足ですね、本日は。よいしょ。これを登り切ったらゴールかな。9号目、930m、稜線コース。古い看板と新しい看板って感じかな。ちょっと休憩。ここもなんか道ついとるね。登山道なのか登山道じゃないのかわかりません。これだけ茂っとるっちゅうかやぶやぶだから登山道ではないような気がするんだけどな。もしかしたら日本杉の方の林道じゃない登山道につながるのかな。ショートカット、いや、こっちに抜ける道、つながる道なんかなかったような気がするな。風が気持ちいい。
そして山はやっぱ楽しい。もうちょっとか。お、太陽出てきた。よっしゃ。おお、なんかめっちゃあるよ。ブンブン狙ってた、威嚇してたバイクのことかと思った。さあ下山します。うんうん、よいしょ、戻ってまいりました。